前菜は鶏肉のインボルティーニでございますね。こちらは鶏肉のルーローの中にですね、ほうれん草やマッシュルーム、卵などをですね、一緒に巻いたイタリアの伝統的なお料理でございます。こちらはフォアグラでございますね。パンフライでソテーしまして、上にですね、カルーアミルク、カルーアとですね、それからエスプレッソで取ったゼリーを敷きまして、その上に食感を少し楽しんでいただくためのビスキュイでございますね。オレンジのピューレのソースを敷いてございますので、そちらと一緒にお楽しみいただきます。サフランを使いましたリゾットでございまして、中にピーマンとムール貝が用意しています。お召し上がりこちらはフォントボロネーゼでございまして、トントロのミンチとですね、白ワイン、あとはペコリーノチーズを削ってご用意しております。これをお召し上がりください。銀杏って言った？銀杏？綺麗。サフランを使いましたリゾットでございまして、中にピーマンとムール貝とイカを用意しています。どうぞお召し上がりください。こちらはフォントボロネーゼでございまして、トントロのミンチとですね、白ワイン、あとはペコリーノチーズを削ってご用意しております。どうぞお召し上がりください。美味しい。プレミアムサラダとこのソースとご一緒にお召し上がりください。こちらはヒラメの細焼きでございまして、右手のソースがですね、卵黄と白ワインビネガーを合わせて作りましたガワイヨネソースでございます。どうぞお召し上がりください。
チョコレートを崩していただきながらお召し上がりくださいませ。おかがとうございます。如果我们上的是三个菜，一个一碗米饭，这样平均也就800-900。麻辣烫每个人都哇嘞。少しのだね。これもっとかけた方がいいかな。崩れにくい。2時。あと3時間後に食べるんだよね。